おしゃれ。着ると。普通ね、こうやって横になってるけど、そうそう。ここだけ違う縦になってるだけで、いいですよね。おしゃれですね。はい素敵。お、本当だ。本当だ。本当だ。おしゃれ。はい。これがシャープにこう。ねえねえ、そうですよね。やっぱすごい。いやこういうとこもそうちゃんなんですよ。とこういう細かいところも。素晴らしい。デザイン性もある。いや、裏もそうおしゃれですよね。はい。さすがですね。